はい、こんにちは、みぼうずです。今回のライド5ですけど、こちら、純正品ネイキッド700ワールドツアー。こちらを進めていきたいと思います。なんかちょっとね、微妙な日本語になってますけど、これはね、海外ゲームあるあるなんでね、しょうがないでしょう。はい、それではね、本日はそんな感じで進めていきますので、よろしくお願いします。はい。今回はね、使用しているバイクはアプリレアのね、トゥオーの660、2021年モデルとなっております。そのフルカウルモデルの RS660 の、ネイキッド版っていうことで、その RS660 がね、当時定価が136万円。で、トゥオーの660が130万円となってたみたいですね。いやいや、6万円しか変わんないんかいっていう話だし、そもそもこれネイキッドなんかいっていう話だしみたいなね、そういう感じのバイクですよね。エンジンの方はね、水冷4ストローク 660cc の2気筒エンジンとなっております。ツインエンジンなんですよね。この音でね、だいたいツインなんだろうなっていうのが分かりますよね。で、このね、一応 RS660 とトゥオーの660は車体、要はシャーシーとエンジンはね、共通設計となっております。じゃあどこが違うのかって言ったら、RS660 はね、スポーツタイプっていうことなので、セパレートハンドルになっていて、フルカウル。じゃあこのトゥオーのはなんだって言ったら、アップハンドルに変わっていて、で、カウル面積が少ない。一応ね、その雑誌とかには変速ネイキッドスタイルと書いてありましたね。だから一応ネイキッドなんですよ。ヨーロッパとかでね、流行ってるストリートファイターにしてはよりストリートファイターだなって感じもしなくもないけど、でエンジン自体はね、その V 型4気筒の 1100cc のエンジンの前バンク側を生かした 660cc の設計になってるみたいですね。だから本当にね、後ろのバンクを排除したみたいな感じで、足らない分はね、ストロークアップかボアを広げてんだかわかんないですけど。で、重量の方はね、RS660 もこちらのね、トゥオーのも換装が169キロの、装備重量が183キロとなってるみたいなんで、国産のね、ネイキッド 400cc とあんまり変わんねえ重量なんだなってところで、排気量からするとちょっと軽いのかなっていう感じはしなくもないですね。でもそんなもんなのかな、よくよく考えると。で、何よりも優れてるのがね、電子制御系がね、優れてるみたいですね。そのエンジンマップモードとかトラコンとかは当たり前としても、その6軸 IMU なるものを採用してたりとか、コーナリング ABS とか、エンジンブレーキとかウィリー制御とかクルーズコントロールまで、ありとあらゆるそういうね、豪華に電子制御がね、備わってるみたいです。だから本当にね、そのライディングポジションの違いぐらいかなっていうところみたいですね、 RS660 と違うのは。はい。個人的な好みですけど、一般道で普通に街乗りとかで使うなら間違いなくトゥオーのがいいでしょうね。状態が起きるから楽だろうし、でもね、まだそういうレーサーレプリカ的なね、そういうスーパースポーツもそうですけど、そういうスポーツ系のバイクってね、まだオーナーになったことないんでね、1回ぐらいね、乗ってみてえなって気はあるけど、バイク買うとしてもね、まだまだ先でしょうね。いろいろね、余裕が出てきたらね、バイクは買いたいんですけどね。でも買うとしてもね、多分俺の予想だとKTM の390デュークをね、多分買うと思うんで、買うとしたらね。だからね、多分スポーツモデルは買わないでも最近出たね、ZX4R、 あれいいですよね。でもね、それこそこのバイクが買えるぐらいの金額しますからね、あれ本当に130万って車の値段ですよ、車の値段で。トゥオーノのね、話に戻りますけど、シート高はね820で、足つき性はね結構いいそうです。サスペンションがね RS よりは柔らかくて、その沈み込む分ね、結構ねいい感じになってるみたいです。
要はハンドルポストも高いから状態も起きるしね。だからシート高自体はね、車体が共通っていうこともあって RS の方もね同じく820みたいなんですけど、セパハンの分とかね、そのポジションの分ね、足つき性はトゥオーノよりは悪いそうです。でもね、写真で見た限りだとシート形状がペランペランなんで、ロングツーリングしてると間違いなくケツは痛くなるでしょうね。だからもうネイキッドでも完璧にストリートファイターっていうか、もうそっち寄りのネイキッドなので、もうだいぶスポーツに振り切ったネイキッドになってる感じですかね。でもね、硬いシートはね結構慣れっこだったりするんですよね。慣れっこってほどでもねえけど、KLX250 乗ってたんでね、あれのシートもね、もうツーリング行った時とか30分しないうちにね、もうケツが痛えって状態になるんでねもうだいたいツーリングの帰り、200キロ以上走るツーリングの帰りなんかだと、もうほとんどねスタンディング状態に乗ってましたからね、最終的には。だからそれに比べたらね、だいぶマシでしょうからね、あんな細くて硬いシートよりは。はい、話がねまたちょっと脱線しちゃいましたけど日本車でねライバル的になりそうなのは川崎のね Z650 とかヤマハのね MT-07 とか、あそこら辺だと思うんですよね。でも直近でのね日本車の売れ行きってどうなんでしょうね、海外での。ほら90年代2000年代2010年代はその MotoGP とか世界選手権でね日本車が席巻していたから、日本車が売れるっていうのは分かるんですけど、ここ数年さ MotoGP で凄まじく日本メーカーが苦戦してるじゃないですか。鈴木は撤退しちゃったし、ヤマハもホンダも今年に限ってはもう目も当てられねえ状況だしみたいな。やっぱああいうのってね売り上げには影響してくるとは思うんですよね。そこで見るとね、やっぱりドゥカティあたりなんかはね売り上げ伸ばしてそうですよね。あんだけなんつうの MotoGP でね最強な感じになってますからね今で。アプリリアもねもう去年一昨年ぐらいからねじわじわ来て、普通にね表彰台乗れる実力にまで来てますからね、アプリリアが。ほんと4年前とか5年前とかね、もうエスパルガロ兄ちゃんがねかわいそうだななんていうレベルだったのに。はい、とりあえずね今回はこちらアプリリアのねトゥオーの660、こちら1台にねフォーカスしてみました。ライド4の時もそうですけどね、1台1台ねフォーカスしていこうかなって感じですね、今回も5も。なぜならねそのバイクについて調べるのとかね結構好きなんでね、動画を作るついでにバイクを調べてね知識を深めていくっていう感じでね、個人的にもやっていきたいと思いますので、とりあえず今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。